孫チャンネル始まるよ。うわ、ボルト回ってんな。クラッチリリーズも外して、なんで取れないの？取れました。これ書いてない。なるほど。よいしょっと。取れました。切ったね。超汚い。なんじゃこれ。すごいっすねこれ。うわ、後で掃除ですね。これでやっとオルタネーター外すネジが見えてきました。はい。奥ですね。映ってんのかなこれ。このネジ、これ。暗くてわかんないな。あるので。よいしょ。これですね。六角使います。よいしょ。3本ボルト3本ですね。よいしょ。OK、これですね。見えるかな。これが緩むんですね。わかりますかね。これカタカタいってるんですよ。これが、音が出るんですね。これね。これZRX1200持病らしいんですよ。これ購入した時にもいっぺん音が出てたので閉めたんですが、やっぱ緩んじゃいますね。
っとネジロックをもう一回入れてっていう感じになると思います。でして結構怖いですね。今日はちょっとウォーターポンププライヤーでやってみたいと思います。いきますね。外します今日は。シャフト回っちゃうんだ。回っちゃう？回んねえよな。オッケーオッケー。見えてないね、ちっともね。映ってないですね。これ今日は外します。どうしようかな。映るようにするには膝の上に乗っけましょう。はい。もう多分緩んでるんで、ここ緩めるときも締めるときも一緒に回っちゃうので、今よいしょ、ウォーターポンププライヤーで押さえてですね、で回しました。そうですね。これにネジロックをもう一回付け直して締め込みたいと思います。で、ボルトですね。こっちちょっときれいにしたいと思います。そんなに汚くないですね。よしよし。はい、きれいになりました。どうなんですかね。ちょっと置いた方がいいんですかね。中期だったら。いいと思います。このくらいで。で、ワッシャーを入れて、これ閉めていきます。閉まるとこまでは閉めましょうって。で、よいしょ。カミカミ。これそんなに多分ネジロックつけたのできつく締める必要ないと思います。これ、今締めました。ちゃんと締めてガタが出てない状態ですね。で、ここ、一番の難関ですね。これ4枚こうありますよね。中ですね。この中にもこの4枚の羽が収まるところがあるんですよ。ここにね、入れるのが難しいんですよ。ある程度位置を合わせておいて、ネジの位置見て、こんな感じかな。で、いろいろ配線とかあるんで、いいんですが、なかなかね、前回一発で入って、売れてペーサイとか思ったんですけど、今日全然入りそうないですよ。これ今あったな。よいしょ。
よいしょ。入った。入りましたね。入りました。これで3本モールド固めていきます。これ1本締めてやれば手を離しても大丈夫なので。これ初め音取っとけばよかったんですね。結構ねカチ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 音がするんですよ。聞いてますね。大丈夫です。回しちゃうとエンジンの回転が上がって音が大きくなるって聞こえないんですが、アイドリングの時にカチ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 っていう本当によく聞こえます。緩んでくるから OK です。というわけで今日はこんな感じで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。